探してたダウンが出てきた。この人たち温泉行かないでしょ。猫だけ見る人たち。猫さん。探してたダウンが出てきた。めっちゃんこだ。スーパーで買った日替わり弁当、生姜焼きって書いてます。生姜焼き食べます。やっぱお腹すいた。2ヶ月ぶりの今日かな。おお、すごい美味しそう。ほら、生姜焼きうまそう。これいくらだっけ？438円。美味しそう。うん、うまっ。コロッケも入ってめっちゃうまそう。うまそうじゃん。うまい。寒い。パキパキだ。いい感じ。めっちゃ乾燥してるこの木。いいね。確かにタープ張るんだったらいいかもしれないですね。確かに。
温泉行きます。すごい。すごい綺麗。あ、春。キバミルク150円。ウィーン。お。お酒飲もうと思っていちごミルクだよね。まずこれ一杯飲んでから。よいしょ。いいね。牛肉がね、やばいね。コムタン鍋完成です。美味しいお酒いただきました。高級酒。